はい、どうも皆さん、トライアングルです。ですね、前回というか、まあ1時間前に上げた動画ですかね、16時に、上げた動画があるんですけど、そちらで、無事2連勝しまして、もともとモアイスキンをゲットできるかっていうチャレンジのために5連勝してたんですよ。で、現在なんと最速になるんじゃないかな、わかんないけど7連続成功中でございまして、母モアイ獲得まであと3連勝です。ということで今回で参戦やって決めたいと思います。はい、よろしくお願いします。じゃあ行きましょう。いやー、緊張するなー。まあでも本当にね、その1周年が来まして、まあ詳しい内容はね、前回の動画を見ていただければ、まあありがたい。さすがに母好きいないよね。いてほしくないね。ミミクはちょっとまたね、検証したいので、まあちょっとまだ使わないとして、そうですね、こちらトラダンベル、あのはじめ社長さんと、ヒカキンさんが、あの、ヒカキンさんじゃない、ごめんなさい。はじめ社長、あ、トラさん大好き、ありがとう。ゴッドたけしだと、羨ましすぎる。はじめ社長さんがね、まあ、スキンが出たと。ということはですよ、ヒカキンさんと、一緒に青鬼オンラインやるってことでしょ。いや、もう楽しみすぎて、もう夜もぐっすりですよ。そういうことでよろしくお願いします。あ、そう、危ない危ない危ない。モアイス、母モアイスキンチャレンジってこと忘れるな、トライアングル。現在7連勝中。はい、残り3連勝。で、まず3連勝で母モアイスキンがゲットできて、で、さらに15連勝すると、ベビーモア、可愛すぎない？これ所沢だよね。あ、呼び捨てしていいのかな？僕なんかが、所沢さんって言った方がいい？待って！かっこいい！ゴールドオーラやめる、やられたー！待って、こんな、つまんないやられ方したら嫌だよ。所沢さんかっこいいですね。いいね、この乗ってるの。あれ？ってかさ、地味にこうやってキャラクター、あ、違うか、浦島がいたか。浦島太郎も、確か亀に乗ってるのかな。いやー、相変わらずはじめさんかっこいいですな。いいですな。こんな男になりたいもんですな。とりあえずさ、こんな男になりたいと、実現させたいとのというのであれば、最初からおぎゃーからやり直してくださいと。わかりました。まあ、とりあえず、レア、プレゼントボックスの中身も気になるんですけど、まずはちょっとガスマスクだけ入手して、できればもう、イモりたいとこなんですけど、おそらく最終地点右側なので、イモりたいけど多分ね、イモらせてくれないというか、ガスマスクを取らせてくれない気がするんだよな。どうする？行くか。ちょっと危険だけど行ってみようか。9、8、7。お、プレゼントボックス。間に合うか！大丈夫。あ、危ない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 。オッケーオッケーオッケー。あ、キラキラある。キラキラチャンスでーす。ガスマスク取られました。遊戯ボーイ、ちょっと待って。どうしよう。やばい、これガスマスクない。まずい、負ける、これ。待って、ガスマスクないとこれは負けるんだよ、このステージは。やばい、何が何でもガスマスク取らないと。取ると一気に有利になる気がする。取るとね、もう結構もう青逃げ確定までいかないけど、だいぶ安定していけるんじゃないかなと思う。なー、ない、まずいよ。ドラえもん光らない。なんとか取る、絶対取る、絶対。ガスマスク、ガスマスク、これほど欲しいことはない、これほどガスマスクが欲しいことはない。マジか、マジ、ほんとマジか、ほんとない。マジか、ちょっと待って、絶対取りに行かないとまずいんだよ、絶対。あー、どうしよう、どうしよう、ガスマスクない、ガスマスクない、ガスマスクがない。どうしよう、負ける、このままじゃ負ける。何でもガスマスク取らないと。落とさない、誰も落とさない。確か、誰も落とさないのか。それはが。まずい、ガスマスク取りに行く。ガスマスク取りに行く。ガスマスク。頼む、来てくれ。ガスマスク、ガスマスク。マジか。マジで。面白い。はーい、気を取り直していきまうよ。はい、まあ、逆を言うともっと楽しめるというわけですよ。母もアイチャレンジというかね、成功までね。まあでもね、正直このまあスキンがモアイっていうのはちょっと正直ほらって感じですけど、でもこの連勝記録のスキン2つってのはすごいいいと思うんですよ。うん、なんか
その裏ステージだとね、やっぱり難しいプラスやっぱりなんだろう、その裏逃げしないと、あの青逃げして裏逃げしないといけないけど、その今回のモアイスキンチャレンジだと、そのまあ、もちろんあのちなみに言っておきますけど、裏ステージ否定しているわけじゃないですからね、僕は大好きですからね。でもやっぱりそのどんなそのね、その裏ステージいけないよっていう方も、やった3連勝できたよ次はっていう、どんどんやっぱりそのなんだろう、もういろんな工程を踏んでチャレンジっていうよりも、いきなりこの誰でもね始まったらもう常に母モアイチャレンジ、あのベビーモアイチャレンジっていう感じになるんでね、もう僕はこのシステムすごい好きです。はい、やっぱり連勝っていうドキドキ感もね、十何連勝したベビーモアイまで15連勝だみたいな、なかなか多分ベビーモアイはね、どんだけ強者さんでも、あでもどうなんだ、ボット部屋でもう、まあもちろんボット部屋じゃなくてもね、強い方はもちろん強いんですけど、まあ安定して勝てるのが多分ボット部屋だと思うので、もうお化けっていないのでね、お化けっていないので、まあボット部屋だったらまあ安定して勝てる可能性はあります。てかさっきなんで今頃ガスマスティン、今なんで1回目で出るんですか、さっきいっぱいな、さっきたくさん出てくださいよ、はい、でそのまあなんだろうな、そのボット部屋で、まあ、ロッカーとかねうまく使えば15連勝いね、だって本当に初期勢って言ったらあれだけど、本当に強者さんとかだと、オーケー私の宝物、なんで門芸早いね君開けるの、ラグかい多分ラグだったんだろう、多分もう招き猫ちゃん先に来てたんだろうね、サンキューです、うん、あおーおー宝箱あった、プレゼントボックスだった、青銭100枚なんか500枚とかもあるんですよね、で青玉もあったりとかね、プレゼントボックスではない、いやいいなこれ、初め社長さんのこのいいなこのスキン好き、なんか乗ってる感じがすごい、すこないな、こっちか、すごい1周年って書いてある、あのケーキファースト、まあでも1周年って大きいですからね、イベントとしてはね、まあでもこれからね、僕は、まあ、この動画おそらく青鬼オンラインさんの運営さん見てくださってるとは思うんですが、わかんないですよ、見てあの1周年だから結構多分ね見てくださってると思うんですけど、本当にね、もう最近の青鬼オンラインさん特に大好きです。はい、なのでこの1周年で満足せずね、最近すごいやっぱりイベントが多くて、すごいなんだろうね、動画っていうか青鬼オンライン自体がすごい話題になってると思うんですよ。だからぜひねこのまま、変わらずに、まあ、マンネリ化しないでって言ったらすごいなんか今までそうじゃないのかって言ったらちょっと失礼になるんですけど、まあ、やっぱりねそのねそのスキン自体はね本当に SS と一体だけでもいいから、できれば僕的には、まあ、イベントというか大きなイベントががっつりあった方がみんなやってくれるんじゃないのかなと思いますので、ぜひぜひ、これからもねその方針でやっていただけたら嬉しいと思います。あー取られたね、ちょっと待って、どうするこれ、これねかけるよ、来ない飽きた、いやでもここで、あプレゼントボックス発見でござーる、よし青銭500万、素晴らしい。さてこれね怖いんだよ、これバラバラになってると思うから、いきなり下から青鬼ってことが非常にありえます。でまだ多分ね生存が一人減ったら来ると思う。よしやったぜ、私がここの王となる。いやしかしここでプレゼントボックスもう一回開いてもいいやで、普通の宝箱になってしまうと、まあまあまあいいでしょ、オッケーオッケーいいよこれは。いやでもな、でもな8連勝中だったらな、これ9連勝結構硬かったかもしれないんだ、そう思うと悔しいね、わかんない、まだ勝つ、いや一気にやばくなった、一気に情勢が、いや大丈夫、私は宝箱よ、にゃん仕方ないしか、普通の宝箱だから問題ない、しかし一応取っておきたい、センキューだガスマスク、なんでさっきこんなにガスマスク出てくれないんですか、さっき全然出てこなかったじゃん、すごいバイクだけし、やばいヤンキーに囲まれてるはじめ社長さんがヤンキーに囲まれてる、よし地中、いや毒切りこっちから来てる、いやオッケーオッケー、最終地点、いやでもこれみんなガスマスク使ってるんじゃない、多分これは勝ちなんじゃないか、いや、取られちゃう、あーまずい、あーやった、あーもうそう、とさっきの8連勝してたら9連勝だった、まあ当たり前ない、これはそれは当たり前のことなんですが、いやさっきガスマスク取ってれば多分秒数的にね終わった後のなんか誰々が青逃げしましたっていう秒数を見るとおそらく勝ってたと思うんですよ、10秒経ってなかったと思うので、
そう思うとガスマスクゲットして青鬼からも脱走してやったら8連勝、そして今回青逃げしたんで9連勝いけたのかな。いやでも分かんない、8連勝になってたらねこんななんか気楽にできなかったのかもしれないですけどね、その手が震えていつものプレーができないとか全然あるかもしれなかったので分かんないんですけど、あ悔しいねはい、ということで、今回はまあ母も愛獲得まで、まあ、あと9連勝となってしまいましたが、まあこっからねまた10連勝を目指して頑張っていきたいと思いますのでよろしくお願いします。ということでじゃあ今回この辺りで終わりたいと思います。じゃあお疲れ様でした。バイバイ。いやー悔しい。